しかし今年66回目のインディーは予選も大事故が起きてしまいました。5月14日ゴードン・スマイリーの事故をご覧ください。はい、今ねこの第3コーナーで回ろうとしてちょっと伸ばしたゲートにちょっと蹴りが振ったんですね。振ったところをまあカウンター当てようとした、その後のまあ失敗かもしれません。見ててください、ここでねテールがちょっと振った、それカウンター当てたらアウトサイドへぶつかってます。大クラッシュをしましたね。ぶつかった時の G が 150G ぐらいだろうというふうなことを言われてますが、はあ、大変な速度、まあ、大体200キロ以上の速度でもうもろにぶつかってますね。車は全く飛散して粉砕という感じですけども、一瞬にしてスクラップになってしまいました。ゴードン・スマイリー5月14日、去年33歳で亡くなっています。